ロバート梶原さん の, あの記者会見でございます。私は今回今日5時半からの、梶原さんを招いての講演会の司会をしてる、あ、マイクないんですね、はい、司会の、今日記者会見の司会です、浅野健一です。ジャーナリストで元同志社大学教授ですが、今回3人の実行委員会でですね、この5時半からの講演会を企画しました。私と増山玲奈さんと田中雅美さん、はい、で増山さんは映画監督で、こっちの肩書きなどはこのご覧ください。それから田中さんは先ほどの、挨拶された47プロジェクト日米地位協定改善という47プロジェクトのメンバーです。最初にロバート梶原さんは、今回の24日の沖縄の県民投票を機に来日されまして、昨日日本に到着しました。飛行機の関係で関空から、羽田への国内線で、夜昨日つかざかつか関西空港で入国の際にですね、110分1時間50分なんですかね、入管当局者から、事実上の拘束状態にされて、長時間ですね、日本で何をするんだとか辺野古のこととかですね、デモをするのというのは、いわゆる事情聴取を受け、なんとか国会議員の皆さんのが電話を入れてくれたりしてですね、本人いやいや、そういうことがありまして来日しました。で、最初に、梶原さんから皆さんプレスの皆さんにお話しした。ありがとうございます。ありがとうございます。メッセージとゼロ、はい、最後しよう。中国のアビラモアネ梶原ロバートヤイビンホワイカラチャビタン、ウチナヌ、ナカグスマジリ、ツマイムラヤイビン、ユタサルグトゥグニエサビラ。はい、I'm Robert Kajiwara. I'm a fourth generation Uchinanchu from Hawaii. My ancestral village is Nakagusu, Okinawa. 最初ですね、ちょっとウチナーチュでちょっとご挨拶させていきましたが、ロバート梶原と申しましてですね、私は沖縄系、日系というか沖縄系のですね、アメリカ人4世になります。もともとですね、曽祖父になりますかね、沖縄の中城村から移民しました。 And as most of you probably are familiar with the White House petition, I started the petition to the White House, which quickly became popular. It was endorsed by several celebrities. We currently have over 210,000 signatures.でご存じの方もいらっしゃる多いかと思いますが、ホワイトハウスというです、ね、請願の方は私の方が始めましてですね、もうすぐにですね、もう署名がどんどん集まりまして、その中には数多くの有名人の方もですね、からもご署名の方をいただきました。で今ですね、21万筆をもう今超えている状態です。 And as I think many of you are aware, Uchinanchu all over the world have a very specialrelationship. We have a very special connection. でご存じの方もまだ多いかと思いますが、ウチナーチューですね、これはですね、海外でもね、非常に特別なつながり、特別なコネクションを持っています。In fact, every 5 years, we have a Sekai Uchinanchu Taikai, where Uchinanchu, thousands of Uchinanchu from around the world, return back to Okinawa, to reconnect with ourfamily and friends in Okinawa and to share with one another our Uchinanchu identity. で、5年ごとにですね、世界ウチナンチュ大会が開かれまして、その際にですね、世界中のウチナンチュのですね、子孫がですね、沖縄に集結します。そこでですね、自分たちのですね、アイデンティティを確認したり、また親戚縁者とですね、つながりをまた再確認するという、そうした機会になっております。There are only around 1.7 million Uchinanchu in the world.
that's not too many. So it's really important that we stick together and we support each other in things that really matter. で、ウチナンチューの人口は世界中全部あっても170万人なのでそれほど多くはありません。従いましてですね、いかにお互いにつながっていくか、いかにまあ協力、まあ、して助けていけるかですね、これが非常に重要です。And of course, the current situation at Hinoko regarding the military base being built by both the US and Japan, this is a very serious issue in a lot of different ways. で、辺野古の問題ですね、米軍基地建設の問題、これはアメリカ、日本、両政府によってもたらされたものですが、これはですね、さまざまな問題をですね、そちらで引き起こしています。So, no matter how you look at it, whether it's from a security perspective,security, necessity, feasibility, affordability, human rights, economic, environmental. This base at Hinoko is a bad idea, and there are many, many people around the world who don't want this base built, as the petition shows.で、この安全保障の問題ですとか、またそれがですね、実際にまあ実現する可能性、あと人権の問題、あと経済性ですね、あと採算性、あと環境問題、そうしたものをすべての面でですね、辺野古はもうはっきり言ってもう全然ダメと言わざるを得ません。まあ、これはですね、21万筆以上ですね、今署名が集まっています。これが雄弁に示しています。So in January, I went to Washington, D.C. to deliver the petition to the White House.As well as to many different members of the US Congress. And now I'm here to do the same with leaders of the Japan government. 1月にワシントン DC に行きましてですね、ホワイトハウスにこの請願を提出しました。その際ですね、さまざまなですね、アメリカの議員の方もですね、同行してくださいました。アメリカでこういう活動を行います。そして今度はですね、日本のですね、国会でですね、同様の活動をですね、行っていきたいとも考えております。We are asking that both the U.S. and the Japan government respect the will of the Okinawan people and take this matter seriously because there are over 210,000 people around the world who have signed the petition. で、日本政府、あとアメリカ政府両方にですね、言いたいことなんですが、もう沖縄の人のね、考え、これをですね、もう本当尊重してほしいということです。で、彼らのことを本当に真面目に考えてほしいということです。このことはですね、繰り返しますが、21万筆以上ですね、この署名がこのことをもう裏付けています。Coming up on February 24th in Okinawa, there will be the referendum which will allow the residents of Okinawa Prefecture to vote and decide whether or not they want this base at Hinoko.2月24日には県民投票が行われます。そこでですね、辺野古に関してですね、辺野古大丈夫なのか、あれはダメなのかという意思がですね、県民の意思がそこではっきり出ると思います。So what I and my supporters are asking for, we're simply asking that the will of the people be respected and that the democratic process be allowed to take place. で、私とですね、まあ、私のサポーターの方もいらっしゃいます。そうした人が、まあ、そう求めているものはですね、世界中の人がですね、きちんとですね、尊重されて、きちんとした取り扱いを受けること、そうしたことを私たちは求めています。Both Japan and the US claim to be democracies, so if that's the case, they should respect the democratic will of Okinawa. これは民主主義の問題でもあります。アメリカ、日本とも一応民主主義国と名乗っております。それでしたらですね、ぜひその民主主義というものをですね、尊重してほしいとこの両国政府にはですね、思っております。そう。以上が私のメッセージです。ありがとうございました。ちょっと記者会見で申し上げたいんですけど、FCCJ ですね、東京にある外国特派、日本外国特派協会にぜひ会見したいということで、ロブさんはですね、望んでいて。私どもが窓口になって FCCJ にお願いしたんですが、なんか報道委員会で通らなかったということで、そしてどうしてハワイの人が日本に来て
辺野古のことを訴えたいというのに受け入れてくれなかったとか、まあ、別にこれ FCC を批判してるわけじゃないんですが、ちょっと残念な思いがしまして、今日多くのプレスの方に来ていただいてありがたいと思っております。それでは質問で、ごめん申し訳ない。今日のですね、登壇するキャサリン・ジェーン・フィッシャーさんとレナさんにちょっとメッセージがあります。どうぞ。じゃあ私からお話しさせていただきます。ロボさんに伝えてあげてください。英語にして小さい声で全然します、うん、私日本は40年ぐらいで住んでます。で日本語はちょっとできますけど、沖縄の言葉で、中ウーガニビラワネキャサリンヤイビンというのは初めまして、私はキャサリンです。そしてなんで私ここに座っている、私の元子供の主人が、子供の父親は沖縄人でした。そして私は、2002年で米兵のレイプの被害者になりました。その時が私が初めての被害者だったと思ってて、でちょっと私にみんなにちょっと今日見せたいなんですけど、私が驚いたこと、私初めての人じゃなかった。でちょっとここがちょっと見せていただきます。こんなにたくさんの被害がありました。ちょっといいですか、こんなにたくさんの被害がありました。こんなに大きくないですね、文字が。これは2008年までだけです。これ沖縄だけです。私は初めてではなかったけど、これは世界中誰も知りませんのことですよ。だから私がこうやって初めての被害者ではないということは、なんでこれ繰り返して沖縄にこういう人に犯罪にならないといけないの。でみんなにちょっと質問したいんですけど、もうちょっと小さい声でいいですか、ちょっとできないんですけど、それでその国連でできた人間の権利が何個ありますか、分かりますか、一人でも分かりますか、手を挙げてください。多分誰もいないと思うんですよ。30個あります。それは本当に2500年ぐらい前から人間の権利ができているんですけど、しかし戦争後、1948年、人間の権利ができたけど、日本の政府とか米軍が、ここの権利の中は第1、2、3、5、9、12、17、19と20番と21番の3番目の、国連の権利が違反してます。それは後で申します。コミ聞きたいんだけど、どういうところで違反してるか簡単に私説明できます。でもう本当に戦後からこうやって犯罪あったりとかいろいろことあると言われてるなんですけど、そうじゃないんですよ。1800年代からペリーが来てる時にあったんですよ、この犯罪とかいろいろもあったの。だから辺野古だけじゃない、いろんな犯罪とかいろんなことずっと沖縄があるからということで、だからぜひ今回が私も辺野古の活動がもう16年17年になります。一番最初が私が辺野古の海に行った時にお水がこういうボトルの中に入れたんですよ。で持って帰ったの。そしてマスコミの前で東京の水道の水、辺野古の水に同じに入れたの。こうやってどっちが辺野古の水分かりますか、同じ色だったんですよ。そしてこれがこれから辺野古が壊しちゃうからということは世界中に違反もしてますよ。オーストラリアから私来てるから、グレートバリアリーフに500 million dollars のグラントがグレートバリアリーフを守るためにお金が入れてるの。だから辺野古も守らないといけない。なんでオーストラリアだけ他の3号省が持ってる国が一生懸命守ろうと思ってて、
今は辺野古が壊していこうと思っているところだから、この間は、沖縄の、知事のオフィスは先週1時間で話しました。で昨日日本のモーファと、外務省と1時間も話しました。だからジェインさんのおかげでもう本当に犯罪が少しずつなくしていきましたんですけど、もっともっといっぱいあったんですよ。でもゼロにしたい。あと環境の問題がもう本当に考えて いっていただきたいなんですけど、もう20年近くこの活動をやってる。本当に今回の県民投稿がその証明もありましたでしょう。ロブさんが始まった証明が20万の証明ができました。次はまた沖縄で県民投稿が成功するようにはこのイベントでみんなが絶対に成功していきたいと思います。みんなよろしくお願いいたします。はじめまして、映画監督の増山玲奈と申します。今回の、ロブさん梶原さんの、沖縄、辺野古日米対談イベント、そして、翌日はですね、ロブさんミュージシャンでおられるので沖縄のために、オリジナルで作られた平和の歌を、聴く、コンサートも企画をしております。なぜこの企画をしたのかという、私の思いを伝えさせていただきます。私は、ラジオ番組やテレビ番組の、レギュラー放送や、自身の映画制作をしています。そういった中で、大切なことを人々が知る時期にきちんと伝えたいという思いで、報道に取り組んでおります。大手メディアの皆さんに比べますとまだまだ力は小さいですけれど、ロブさんが行ってくれたこの、ホワイトハウス署名というのは本当に重要なアクションだと感じていました。で、私の方から、Facebook で申請をしまして、すぐにロブさん友人を受けてくれて、でオンラインでラジオ番組に一緒に出てほしいということをオファーしましたら、ぜひぜひということで、ラジオ番組の収録をしまして、その時に英語が堪能でこういった沖縄問題のお詳しい浅野健一さんと今回の実行委員の田中正道さんと3人でロブさんと一緒にインタビューをして、それが1月14日だったんですけれども、そこで話したらとても意気投合してしまいまして、ロブじゃあぜひ東京にも来てくださいと。で国会議員の皆さんも紹介したいし、東京の仲間にロブさんの思いを届けたいんでということで、そこで今回の実行委員が始まりました。番組名は増山玲奈のドラゴンジャーナルっていうんですけれども、市川うらら FM の番組でその対談をしました。でそして、ロブさんとの対談が、来た時に最初に思ったことは、私はぜひジェーン・フィッシャーさんとロブさんにこう出会ってほしいということだったので、最初にジェーンさんにお声掛けをしました。なぜかと言いますと、ジェーンさんと私は出会って7年8年ぐらい経つんですけれども、沖縄にも、何度かご一緒しまして、辺野古の海の、前で海のねボートに乗って海に行ったり、その沖縄へのジェーンさんの思いを聞いてきました。そして同じ女性としても、なぜ一人の女性がこういった暴力の被害を受けて、それに対してしっかりと本来であれば周りの日本国が日本で起きた事件なんだから守らなければならない、でも、米軍の犯人は、国に帰ってしまって、そしてその責任が曖昧なまま時間が過ぎて、そこを、ジェンさんずっと取り組んでおられて、犯人を最初日本から謝罪金をもらって、なんで日本からもらうのということで、性暴力被害の女性たちを助ける運動をしてたところ、この犯人の方が、同じ犯人の被害者から連絡があって、ご自身で犯人を見つけられてアメリカまで行かれて、裁判を行って、本当にわずかな、お金を、払われる形で犯罪の事実が認められたんですけれど、なんでこんな日本の体制がおかしい中で一人の女性がここまで苦しまなければならないんだろうということで、私はずっとジェンさんのことを、友情があるんですけれども、
ジェンさんのような被害者の方が表には出なくてもたくさんたくさん今も沖縄にもいる、そういった思いをなんとか変えたいとずっと思っていましたので、ロブさんが沖縄のためにこう活動してくださってるというロブさんにぜひ友人であるジェンさんを紹介したかった。そして私は皆さんにお願いしたいのは、ジェンさんは去年体調壊されてた時にちょうど日米地位協定が初めて47都道府県の、県知事さんたちが、尾長前知事に、賛同する形でおかしいということを声を上げられたところが、そのニュースをジェンさんその1週間後になった時知らなかったんですよ。どうしてずっと日米地位協定のことをやってた方に、メディアの方、運動の方、すぐ伝えてあげないのって私は思って、日本って大切にする人の優先順位分かってないんじゃないのっていう思いがずっとありました。そして昨日も同じ思いを感じました。なぜなら昨日の晩、私と浅野が羽田にロブを迎えに行ったんですけれども、2時間弱にわたる110分にわたる、取り調べを入管で受け、本当に意気消沈して、羽田に来ていまして、でその中では、複数人の、3、4人の方に何度も何度も同じ質問される、ビザはちゃんと90日を守ってやってるのにそれも追及される、そして何のために来たのか、デモに出るのか、そういったことを何度も何度も言われる、そのデモがどこで行われるのか、今日のカンファレンスはどこであるのか、そういったことを何度も何度も言われる。で私もその、連絡を受けた時に周りの弁護士の先生であるとか国会議員の先生に何とかロブを、入国させてほしいということで動いていたんですけれども、照屋監督衆議会議員が、電話をしてくれて、身元引受人になるからということで、そこからロブさんへの対応が変わって、でその時にその入管の担当の方が言われていたことは、上からのボスからの命令でこのような対応してるけど、自分たちはこんなことはしたくないんだとロブに言ったそうなんですね。どうして日本のため、沖縄のため、アメリカで21万筆も集めて、これ私たちの国をより良くするために行ってくれているアクションであるのに、そういった方が日本に訪れた時にこんな屈辱的な思いをさせなければならないんだろうって、でロブが昨日の夜インタビューした時に、日本は民主主義国家だと思っていたけれども違ったということがとても残念だと言っていました。でも私はまだこの国が民主主義国家で、私たちは沖縄の人であっても女性であっても一人一人を大切にすることができる国で、そして報道関係者の皆様は命に関わる重要なことをそのタイミングでしっかりと報道してくれるはずだと思っています。上からどんな指示があろうとなかろうと、それが私たちの暮らしであり報道であるはずなんです。ですので今回の、ロブ来日の、ことをですね、私たちは、大きなる財産と考え、ここでジェンさんがどんな思いで戦ってきたのか、ロブがどういった思いで世界のウチナンチューとつながりこういったアクションをしてくれたのか、そしてそれに対してクイーンのブライアン・メイさん、そして、今日の、イベントには、坂本龍一さんも、特別なメッセージを寄せていただいています。タレントのローラさんも声を上げてくださってます。世界中が注目している今回の動きを、もちろん沖縄の24日の県民投票に、一つの結果として出てくるはずだと信じています。でもそこで終わりにしてはならないと思っています。私は命を尊重し合う社会、本当の民主主義社会というのはどういうものなのかということをロブが今私たちに問うているんだろうと思います。ですのでこの今日明日の、東京に来るきっかけをうまく生かして、一人一人が新しい本当のいい日本を作りたいなと思って、この企画を立てました。すいません、グリーン
プリンプランがちょっと話してもいいですか。プリン、え、クイーンの手紙のこと。クイーンの手紙。そう、あ、そうだ、今回の、この企画に関して、ジェンさんがあのイギリスの、あのクイーンのブライアン・メイさんの事務所に何度も電話をしまして、実際にブライアン・メイさんと、コンタクトを取っています。そしてその中で、今回のイベントへの、ロブ来日についての賛同をいただいていまして、ジェンさんとのやり取りの中であの応援のメッセージもいただいています。世界が注目しています。しかし残念なところを注目されているわけです。なぜ2時間の弱の拘束、日本ってどんな国なのって、今世界に私たちそう思われているということを、あのこれから変えていこうと思っております。じゃあ会員ですか、はい、もうじゃあ順次、これイベントで、あ、イベントで、イベントで、はい、じゃああとはロブさんに対しての質問などが、いや私もあの実行委員なんでご挨拶させてもらいます。あのこの今日のですね、4ページのチラシをあのぜひ皆さん読んでいただきたいんですが、あのロブさんの私は発想の中で一番重要なのは、沖縄と日本とアメリカっていうのを3つ分けてるんですね。つまり沖縄っていうのは日本のに、まあ、侵略されたと、武力併合されたっていう解釈をしてまして、それでうちなんちゅうっていうこうつながりを強調されてるところを皆さんぜひ理解ください。それから日本に対、日本が政府も日本の国民も沖縄に対する偏見を持ってると、偏見のに基づいてこの工事も行われてると言ってます。菅官房長官は県民投票の結果に関係なく工事を進めるというふうに表明してますよね。でこれこそがまさに偏見だと私は思います。だからそういう意味であの私たちはやっぱ沖縄の人たちが主体的に戦いですね、それを日本の中でそこから学び、日本における民主主義を確立するということが課題ではないかというふうに思っております。あの短いですけど、私も一応実行委員なんであの5分の1ぐらいはお話しさせていただきました。それではあの質問に移るんですけども、あの記者の皆さんぜひあの所属のメディアと、まあ、お名前をよかったら言っていただいて、あのどうしても伏せたい人はそれしょうがないんですけども、基本的には言ってからあの1人1問でお願いいたします。短くお願いします。時間がちょっとないんで。時間大丈夫、時間もまだ大丈夫。いや、あんたゴムって言ったから、どなたか挙手していただいて。Japanese government said that no matter what the result of the referendum that Okinawa is, the Japanese government will tell that go ahead with the construction of Henoko, based in Henoko. But what do you think about this stance of the Japanese government? Yeah, so not only myself, but many of our supporters around the world, we think that's, well, clearly undemocratic. It's very disrespectful and dismissive to the voice of the Okinawan people. And we are filing complaints against the Japan government for that reason. Well, 私とですね、世界中のサポーターの方がもう思っていることはですね、こうした日本政府の対応はですね、非常に非民主的と言わざるを得ません。そしてですね、沖縄の人を全く尊重していませんし、また沖縄の人を否定さえしています。そうしたことに対してはっきりと反対の声を上げたいと思っています。よろしいですか。他にどんどん聞いてください。
どうぞ。朝日新聞の木村君です。ありがとうございます。その入管での出来事についてご本人からどういうことがあったのかっていうのをちょっとできれば時系列で他の限りでちょっと詳細をお聞きしてみたいんですけど、よろしいでしょうか。My name is Kim Na, from Asahi Shimbun. I was glad to hear what happened at the Kansai airport. In the chronological order, it was done. Okay, so on my flight from Honolulu to Haneda, I actually had to stop in Osaka for a 3-hour layover.で羽田がもともと飛ぶ予定なんですだったんですが、これがですね、ちょっと3時間遅れて結局ですね、関西空港に飛ぶことになりました。So I don't remember the exact time we landed. I think it was around 6:20 p.m. or so yesterday. 正確な時間は覚えてないんですが、まあおそらく午後の6時20分だったと思います。So I went.To through immigration as usual when entering Japan. I've been to Japan many times, and but I've never had something like this happen before. 入国審査の後もちろん入国審査の方、まあ、通常通り行きましてですね、まあ、問題ないと思ってましたが、ただ何回も日本には来てますので、こんなこと本当初めてでした。So I went to immigration, and they pulled me aside.To a separate room. This was around 6:50 p.m. で入国審査のところでちょっと別の方にお願いしますということを言われたのが6時50分でした午後の。And they told me to wait in this room. They didn't say why, so I asked why, but they wouldn't tell me anything. でそこで待ってくださいということを言われました。まあ、私理由を聞いたんですが、理由彼は言いませんでした。And so I.Waited in the room for around 20 minutes or so, and again I tried to ask the people outside, the officers, like why, what's going on, but they wouldn't tell me anything. またさらにそれから20分ぐらい待ってですね、ちょっと外に係官がいたんで、それちょっとこれどういうことですかって聞いてもそれ理由言わないですね彼ら。And so I called a couple of my contacts in Okinawa.Some Okinawan college professors, and I told them what was happening. で、そこでですね、沖縄のちょっとですね、連絡先をいくつか持ってましたんです。まあ、あと教授にですね、ちょっと連絡してですね、ちょっと何が起きているかと伝えました。But the officers were angry at me for using my cell phone, and they told me to stop using my phone, and they even threatened to take away my phone.ただ私が携帯をそこで使っているのを見てですね、係官なんかなんかえらい怒りまして、まあ、取り上げてもはっきりと捨てちまうぞっていうのそんな態度を取ってきました。And so after around 20 minutes of waiting in that room, they took me to a different, separate, smaller room where they began to interrogate me. で20分ぐらい経ってですね、そこでまた別の小さな部屋連れて行かれまして、そこでですね、いろんな尋問が始まりました。And they were asking me many questions about why did I come to Japan? What am I going to do in Japan? And I explained to them, well, I'm here for some conferences and events. 多くのそこでことを聞きまして、まあ、来日の理由ですね。あと日本でどういったことをやるつもりかということですね。あとどういった会議、あと会合、そういったに参加するのか、そういったことを多く聞かれました。And they asked, well, what type of conferences and events? I told them, well, we have a lot of different things planned. Like, for example, I told them about today's event here at the parliament. で、どんなイベントなんだ、会議なんだってことを聞かれまして、まあ、さまざまなことがあるってこと、まあ、計画されているってことですね。まあ、そのうちの一人が今日行われているので、この議員会館での会議だっていうことですね。そういったことを話しました。And I told them I would be meeting withYou guys, the press, and I also with members of the Japan Parliament. まあそこで記者の方とか議員の方にお会いする予定だということを話しました。They asked me, well, what are you going to be talking about, or what are these events about? What's the subject? And of course, I told them, well, it's about Henoko and Okinawa.
で、そこでどういったことを話すつもりになるかということです。だ議題とかですね、そういうのが何なのかということを、まあ、そこでやっぱり聞いてきましたので、そこでまあ辺野古の問題とか話す予定だということは伝えました。And、they asked me, well, what are the names of the conferences and events? And I said, well, we have a lot of things planned for 3 weeks. So, but I gave them some of the names. I showed them some of the posters and the, you know, the flyers and things like that. で、会議の名前もそこに聞かれたんですが、まあまあ、今回3週間の予定なんですけど、まあ、そこでも数多くはもうちょっと会議とかイベントに参加する予定で、そこでフライヤーとビラとかそういうのありますね。そのいくつかは彼らにお見せしました、見せました。But they continue to ask the same questions over and over and over again. The same questions. で、それにもかかわらず何度も何度も同じ質問を繰り返してきました。I already answered the questions, but they continue to ask me the same things. でも、とっくにもう答えたことなんですが、それってもまた同じ質問をまあ何度も繰り返してきました。And I told them, I'm only going to be here until March 11th. I have my return ticket. I showed them my return ticket. で、今回の滞在は3月11日までの予定だということを伝えましたし、また、あと会議 の航空券も持っていました。それすらもお見せしました。I told them, I have a flight from Kansai to Haneda.And coming up very soon, and I have to go, or I'm going to miss the flight. And they said, "Oh, that's not our problem." で、関西に着きました。当然、半田まで飛ぶ必要があったんですが、もうフライトの時間も迫ってました。彼なんて言ったら、それは我々の問題ではないのでっていうことを。So this continued for a while until finally, Senator Teruya called the immigration office and spoke with them.And you know, he told them about me. で、とうとうですね、テルヤ衆議院議員がですね、ちょっと結局全部掛け合ってくださいまして。So after Senator Teruya talked to them, then their attitude changed very drastically. で、テルヤ議員がですね、入管の職員とにコンタクトしたところ、態度が本当にガラッと変わりました。So after that, they were much nicer to me, eventually they let me go. で、態度も非常に比べもならないほど丁寧になりましたし、結局、まあ、どうぞということになりました。So yeah, that was 110 minutes. 正確には1時間50分の出来事でした。And actually, I would have missed my flight.Except I got lucky and the flight was delayed, so I was able to make it. But if it were not delayed, I probably would have missed it. で、非常、OK。フライトがですね、結局、もうすぐもう乗り遅れるところでした。ただ、そのフライトもですね、こうか非常に遅れまして、たまたま、結局乗ることができました。さもなければ、そのフライト乗れなかったかもしれません。先ほどちょっと私補足しますけど、もともと航空券はホノルルからJAL で日本航空で関西空港経由で、関西空港から羽田のドメスティック国内便でのスケールでしたので、最初も路線変更ではなかったということで、先ほどちょっと十分に説明してなかったので、私は事実を把握してますので説明させてもらいました。それで今朝ですね、沖縄前日の、伊賀洋一さん、糸数恵子さん、神峰政権さん、テリア監督さん、ジョン議員、衆参の議員の方が10時ぐらいから1時間ぐらいですね、意見交換をされまして、その中で参議院の法務委員会のメンバーである糸数議員がですね、だがこれを国会で問題にするということを、まあ、検討しているというか、まあ、多分やってくれると思うんですけど、先ほど立憲民主党の助さんにも田中さんが面談しまして、ぜひ国会で取り上げるようにということでやっておりますので、ぜひメディアの皆さんにもですね、取材していただいて、まあ、ヤフーニュースでも既に流れておりますけど、ぜひじっくり取材していただいて、特に法務省入管当局の方でですね、そのボスからの命令というのはどういう意味かという、
ことも含めて、この件は非常に重要だと思いまして、ワンマ大統領が広島訪問したときに、韓国からの広島長崎の被爆者の方がのグループがですね、やっぱり4時間ぐらい関空で、留め置かれたことがあります。そういう意味で、なんていうか、市民運動やってる人に対する、ハラスメントと私は考えてますので、ぜひ取材していただきたいと思います。その活動が、私は2002年からやってますから、だいたい17年で私公安ついてます。で、それはただ自分の口だけで言って、事実関係で私がビデオが全部撮ってます。全部じゃないけど、ビデオ関係ありますから。そして私もすぐ分かるんですよ、公安だったということ。だから聞くと警察ですって答えるんですけど、ずっとついていってます。自分の家の前で立ってる、電車の中でもいる。だからすごく大変だったんですよ。だからいつもいるっていうことが、釣りに後ろに見てる、ああ公安がいますね、ああまたいますねって。だからいつも警察ですねって、そうですって言うんですよ。だから本当にこれが私の人間の権利が違反で、本当にもう20年近く、もう本当に大変でした。だからこういうことをするのが、もう本当にみんな当たり前のことがもうなってるんですよ、彼がやらせっていうこと。でも本当に長い長い間ってずっとありましたよ。私だけじゃなくて他の人もあるの。沖縄でも活動してる人、私の家族も大変、うちの前で立っているよ。電車の中でも来て写真を撮って、そして逃げちゃうとか。だからそういうことで、はい。あともう一つ補足したい点が2点あります。このロブさんの入国に関わる点なんですけれども、偶然であると信じたいんですけれども、昨晩ですね、ロブさんが企画をしていました講演会をやる予定だった沖縄の公立大学の明王大で の講演会が中止になりました。で、そのこと自体、ロブさん自身、知らされておらず、先ほど沖縄の、議員さんたちの、糸数恵子議員、赤嶺政権議員、照屋監督議員、伊波洋一議員の、4名の、議員の方と懇談会の中で、発覚したわけなんですけれども、沖縄タイムズが掲載報道してる、これは琉球新報だと思います。タイムズですか、はい、タイムズです、タイムズです。で、今回の一時拘束と一緒に記事にしてますね。はい。で、どうしてこのタイミングで講演会が中止になったのかということを、できましたら沖縄だけではなくって、ご本土のメディアの皆さんも追及していただきたいなと思っています。また、午前中にですね、私たち実行委員の方で、昨晩ロブが、受けたこの屈辱的な対応は、について法務省の方に電話をしまして、どういった状況にあったのかということを確認をしました。そして、ヤフーニュースでも、柴玲さんの記事で出ているんですけれども、柴さんと、一緒に法務省に電話をしまして、この法務省としては今回の件どう考えているのかということを聞きました。またロブが言っていた上から の通達というのが本当にあったのかなかったのかの事実確認を今してもらっています。で、もしなかったとすると、そういった行動に関しての責任は関空支局長、入国管理局の関空支局長 責任ということになるわけなんですけれども、実際どこに責任があるのかというのを、確認するべきだと思います。国会などでも、今日糸数恵子議員が、国会でも追及するということなんですが、先ほど大阪入管から、柴玲さんのところに電話がありました。で、日本には何度も来ている外国人に対してはビザ取得手続きを避けるためにこうした行為を行っていることもあるとのことで、改めて事実関係を確認すると、説明、そして、電話に出た広報担当者の方が、謝罪を私たち事務局に対してしました。ロブさんはじめ関係者の皆さんをお騒がせしたことは申し訳なかったという連絡が先ほど、大阪入管の方から来ました。
私たちとしてはですね、テルヤ議員に電話をして事実関係の説明と謝罪をしてほしいということを、再度求めているのですが、入管としてはそういう対応することはないと今のところ言っております。実際あの午前中謝罪したんですか？ただこれが あくまで広報担当の人間からの謝罪なんです。広報担当の謝罪は謝罪ですよ。はい、でも一応謝罪の電話が来ました。誰、名前とか分からない、分かり、すいません、今、メモをして、はい、ちょっと確認をする。ただ担当の名前はご連絡いただければ分かります。広報担当者の人がきちんと謝罪表明したならそれは謝罪表明になりますからね。はい、でまたデモや集会への参加自体、何度もロブに質問をしていたこのデモや集会への参加自体は当然入管当局が規制できる法律的な根拠はないということは、入管の方に確認を済ませております。またテルヤ監督議員の話を聞きますと、その弁護士としての登録の番号であるとか、テルヤ監督議員との面談の部屋であるとか日時であるとか、そういったところも詳細に、入国管理局の方から、テルヤさんにお聞きして、聞いて、それ逆です。テルヤさんがその聞かれてそれを説明したという。違う、自分から自分は弁護士だということを番号も伝えたって。いや、ちょっとそれは音源ありますけど、いや、まあ、英語聞きですね。そう、それは間違いないです。もちろんテルヤさんが確認したんだけれども、その何度も、ロブに言われたみたいに、じゃあその面会はどこであるんですかというようなことをテルヤさんに、テルヤ議員に対して、入管の方から、何度も確認があって、それでようやく、対応が変わったということなんです。いや、今のはですね、申し訳ないですけど、テルヤ議員がもうで、まあ、議員として電話したんですけども、さらに私は弁護士なんだと、それで日弁連の弁護士登録番号を告げた上で、これは人権侵害であると、だから直ちに入国させなさいということを言ったというふうに今日は寺谷さんは言ってました。それだけはちょっとその番号が何だって、じゃあ番号が何だは寺谷さん、逆なことを言うとちょっとまずいんで、はい、そこもそういうことは言ってないんで、言ってないと議員は言ってましたから、もしそういうふうに伝わるとメディアですからね、ちょっとまずいんで、まあ一応ここで論争してもしょうがないですけど、はい、まあ音源を確認ください。今日いらっしゃった方も多かったと思うんで、はい、よろしいですか？お一人で来たんです。あ、一人です。入国は。いや、そうです。来日は 何回目ぐらいですか？ハメダンハビリットで。Quite a few times, maybe. Around 10? Maybe 8 to 10 times, yeah. 8回から10回ぐらいもう来日してますよ。When 2016, 16. Yeah. And I was just here in November, just a couple of weeks before the White House petition came out, and there was no problem. I had no problem at all. And then all of a sudden, the petition comes out and it's very popular, and now there's this huge issue. で実際ですね、その前には昨年の11月にも来日してましてですね、このフォアチャージの請願を始める前です。その時は全く何の問題もありませんでした。でただこんな請願通りちょっと有名になったってことなんですかね、こういう問題に巻き込まれたのは。聞かれた入管の職員は何人カールがあるか。How many immigration officers were there in the room? Well, you know, it was 110 minutes, so they weren't always, you know, there. Altogether, there were around four or so.were involved with me. まあ1時間50分だったら、もう入れ替わりだったら大体4人だったかなと思います。その件に関係してなんですけど、はい、同じことを何度も聞かれたとおっしゃってましたけど、はい、その入れ替わりも同じ人が同じようなことを何度も聞いてるんですか？ But, you were asked many same questions at the time. At immigration, you were asked many sameQuestion many times, yeah. But asked by the same person or by the different person? Both. Well, by the same person and by other people. But a lot of times they were in the same room together. So there's no reason to ask the same question over and over and over again. で同じ人だったこともあるし、また別の人だったこともあります。ただですね、彼の時間ですね、彼は同じ部屋にずっといましたんで、まあこんな同じ質問、こんな感じで繰り返してってことは本当は考えられないです。
その質問者って4人とも同じ部屋に大体いたんですか？ Were the four other, let's say, four immigration officers in the same room most of the time? それでも出たり入ったり出たり入ったりしてましたとは言ってましたが、一般的に一般的になんか同じ部屋にいたって言ってました。最初の20分に部屋にいて、それから小さいところに移ってっていう言い方です。で、それで小さいところで質問を受けてるときに、その4人の人がほとんど一緒にいてるのに、それぞれが同じことを繰り返したらめちゃくちゃおかしい話じゃないですか。あの、いなくて初め2人が話してて、入れ違いでまた2人が来たとかだったら分かるんですけども、そこら辺ってどうなんでしょう。All the four persons or the immigration officers repeated the same question. It's really strange. I understand that if the two of them are asked the same the question, that the another two ask the same question, that's understandable, but that's strange. Yeah, so they ask me the question, right? And then they write, I give them a response, they write it down. But then they all, you know, continue to ask the same questions over and over again. I mean, it seems pretty clear they're trying to waste time. I feel like they were trying to purposely make me miss my next flight to Tokyo. でですね、彼が質問してきましたんで、私も書いてるので回答したりもしました。まあ、こんなことを繰り返している状態でして、まあ、はっきり言うともう時間の無駄といい、もう言う以外ないんですが、なぜこんなことをやってきたのかっていうことを言いますと、まあ、靴のフラテに乗れないようにするためだったんじゃないかということを考えています。要はですね、質問してきたんで、それ紙に書いたりして答えもしたんですが、こんなことを繰り返してもはっきり言っても時間の無駄でしたし、なぜ彼らはこんなことをしてきたのかと言いますと、次、まあ、関空から羽田に飛ばなきゃならなかったんですが、それはちょっとそれに乗れないようにするためだったんじゃないかということを考えています。その飛行機のフライト時間は何時に What was the departure time from the 関西 to the 羽田？Well, the flight was delayed by about 20 minutes or so. So original schedule is 9:25 or something. Yeah, but it was delayed. 私チェックしたんですけど、9時25分発だったんですね。それが実際には40分ぐらい。45分ぐらいですね。だから20分遅れていましたけど。今の質問じゃないんですけど、全然違うんですけど、あのなんか時間CCJ の十津川淳二です、今日はありがとうございました、その辺野古の問題に、国際社会っていうか、その日本人以外の人がどのぐらい関心を持っているのかということをロブさんにお聞きしたいんですけども、チェンさんにもお聞きしたいんですけども、その日米地域協定っていう日本とアメリカだけ の条約が、世界の人たちはどういう関心を持っているというふうに感じるかということをお聞きしたいんですけど。This morning, sorry. My name is Tsukawa from CCJ, and I wonder how many there are people other than Japanese interested in what is happening in Henoko. Well, judging by the number of signatures we have on the petition, it seems to be quite a bit. And every day, more and more people around the world are learning about Henoko and about Okinawan issues in general. And the petition has really helped to increase awareness for that. で、かなり多くの人がですね、これ認識し出していると思います。と言いますのもですね、この署名を始めてからですね、例えば辺野古の問題、また一般的な沖縄の問題、そうしたことがまた広まってきたと思いますし、またそうしたものを学ぶという動きもですね、できていると思います。So, can you translate something for me? Okay, okay, sure. He said that her question is that what are the people around the world think about the US-Japan Status Forces Agreement. So, 私はもう本当にこの20年近くでこの地域協定見直しをとか思っててるから、で先にちょっと言おうとか思ってて、公安が私も17年間ぐらいでずっとついてきてる。でそのためにが、私があの怖くなるためにがずっとつくんですね。
でも実は私怖くないの、全然怖くないの。そこに行っても公安がいるんだったら、私公安と一緒の中でいつも立って、ほらジェインさんが間違えてる、このなんか私たちと一緒に立ってるって言うんだけどね。だけどあの本当はあのその地位協定があのもしねレイプとか人殺してるの反対になれば地位協定16条を直すことなんですよ。だから私ビデオが YouTube 作ってるなんですけど、大体あのそのビデオでもダメになっちゃうのか、使えなく YouTube 見せることできなくなっちゃうけど、韓国が私のビデオを撮って大体780万人が見てる。だからそれであのストップされちゃって、だからあとは日本の政府が認めてるんですけど、犯罪があの日本でなくなってるんですよ。結構あの減らしましたんですよ、米軍の犯罪。だけどあのだから世界中はみんなが注目してるなんですけどね。ずっとこれはちょっと大きくしてるんだけど、ずっとこれは17年の私の名刺でした。で新しい名刺が今こうでできてる。で日本の政府にこういう名刺になりましたから意味が分かりますかって言ってから、分からない。これは古い漢字ですよ。だからちょっとヒント、自分の自分の名刺に書いてる一つの漢字です。で分かりませんかって、分からないって言ったんだけど、これは安全の安です。女性が自分の家にいる安全にできる、日本で安全に入れる、手の子に安全にできる、どこでも安全にできるって当たり前のことなんですけど、私たち安全ではない。だからあの今度あのもっともっと注目が私のこととかやってることとかあのできるようには、本当に3月から、ごめんなさい、4月、いつも白の日、無邪気無垢の日に多分沖縄にこれやるということが、たくさんの人が一緒に応援するから、もっともっとこの地域で見直すということ、一つのことだけ書いたい。16条の中は日本の法律を尊重してくださいじゃなくて、従わないといけないの。逃げることは絶対にダメです。これ日本で犯罪が起こしているということが逃げさせちゃったらダメ。私は逃げさせた時は、アメリカで私裁判かけてる時に、言われちゃったんですよ。米軍が逃げさせちゃった、その証拠が政府、あと私の裁判の中は米軍のレイプストは出した。だからその時が沖縄のためにが犠牲しないといけなかった。だから私は1ドルでいいですから、認めてくれればあなたのお金なんかいらない、それで認めました。だから沖縄のためにが私犠牲できました。それは自分からできた。でも日本の政府が私は犠牲してるのはダメだった。沖縄の人たちを犠牲するのはダメ。自分から犠牲で100円でも私が20年の活動ができるよ。これは世界でもう絶対にレイプが、根絶できるようにが私できること。だけど日本の政府が私に犠牲してるのは絶対許せないことですけどね。あとは公安がもうついてくるのとかは私も別に怖くないの。だから多分慣れてるということとかなんかおかしいですよね。だけどいつもこういうふうにでも公安でもこうやって立ってる写真撮ったりとかなんかしてるのとか、すいませんもうやめてください。で私いつも声かけてるんですよね、みんなにね、やめてもういい加減にしてください。だからもし見たいんだったら私ビデオに全部それ記録あるの。だからただ口だけじゃなくてちゃんとビデオを持っててあの言えることなんですけど、証拠があるなんですけどね。だからこれからもっともっと注目がなると思うんですけどね。ありがとうございました。ではちょっと時間をもうちょっと伸ばしたいと思うんですが、三人、はい、お願いします。すみません、あの不意を取ったと言いますけども、今現実に普天間基地はあって、その周りの人たちというのは、危険を感じている、あるいは悩ましいことで済ませるといいんですけども、辺野古の基地を作らなければこれは固定化しちゃうという可能性なんですけども、一番
要するに沖縄県民、沖縄県民とおっしゃいますけども、辺野古の周りの、ごめんなさい、普天間の周りの人たちも沖縄県民なんですけども、この人の中には辺野古に基地を作ってくれという人もいるわけです。そういった人に対してはどういうメッセージを送りますか？My name is Hotta. I'm a freelance and a journalist. And another problem is that Okinawa with Futenma Air Base, and people out there fear there's some danger or they fear troubled. And but without that air base in Henoko, that air base in Futenma would be that permanently fixed. And so there are some of the people around Futenma we want that. We want that the base in Henoko to be constructed. What do you think about this issue? Yeah, so it's very unfortunate that the U.S. and Japan has put the Okinawan people, and specifically the people in Ginawan and who live very close to Futenma base, in this predicament where they're so fed up with the base being right there at Futenma, that they're actually willing to, that some of them are actually supporting the move to Henoko just because they don't want the base at Futenma anymore. Now, that doesn't mean they actually want this base at Henoko. It means that they're sick and tired of the base being at Futenma. Okay. これ非常に残念な状況って確かに言わざるを得ないんですが、アメリカ政府、日本政府ともに沖縄の人に対してですね、こういった基地を押し付けてるっていう構図になってますね。で、宜野湾市にはこの今言っちゃったの普天間があります。もう普天間の周りの人はもちろんですね、そういった基地はもうたくさんだということをもちろん考えてまして、で、辺野古に行ってくれるならもうこれはもう自分たちの基地がなくなるならやむを得ない。ただそれはですね、辺野古に基地を建設してほしいと願っているからではありません、からイコールではないということをこれは言いたいと思います。 So that's a very manipulative way to try to get support for the base at Henoko. It doesn't mean they truly want the base.It means they're being coerced and manipulated and pressured into accepting a move to Henoko. で、今言ったようにですね、基地がなくなってほしいっていうことでね、普天間のですね、それが辺野古だったらにだったらやってほしいという考えている人もいる。ただ基地を支持しているからではないということですね。これは今言ったように、そうしたことがうまく操作されているちょっと。圧力、そういった圧力もかかっています。で、欲しくはないということと考えているのにですね、そういったものをこういった欲しくはないとも押し付けているという、そうした構図があるということを言いたいと思います。 So my team and I strongly believe that Futenma Air Base should be closed immediately because it's very dangerous and also it's not necessary. The US military themselves have said thatIt's not actually necessary for defense or security purposes because it being a marine base, the Marines would not be used in the event of a conflict in Asia. で、私のチームもですね、私もですね、これに関してはですね、もう普天間はあまり危険すぎるし、もちろんダメですし、これ辺野古も当然だ、もちろんダメです。で、セキュリティ、安全保障、あと国防の目的でもですね、これが必ずしも必要だというのはアメリカ政府でそれは言ってないことで、これはアジア等のですね、これ何かことが起きたとも、アメリカ、これ沖縄が必要だということはですね、決して言ってないわけですね。So, myself and many others actually believe Futenma Air Base does not need a replacement at all. で、普天間の代替は全く必要ないということを私たちは言いたいと思います。私も言ってもいい？ OK。こういう辺野古があってなくてもね、こうやって作るというのはもしかしたら分けてあるです。
It's divided. People who want the base and people who don't want the base. Could you explain that? The people want the base and don't want the base. It's divided. Divided, but that. Can you just explain that? Yeah, okay. In Okinawa. To you? Yeah, to them in Japanese. It's divided. Wanting the base and not wanting the base. 沖縄ですね、基地を、まあ、必要だって言う人と、基地はいらない人とか、まあ、分かれてて分断されてる状態ですね、要は。それだけちょっとちゃんと伝えたい。だけど、人を殺してるの、あの、分けてない。It's not divided.、うん、to kill a person is not divided.結局ただ同じなのは人が殺されるってことですね基地があるがゆえにそれはディバイデンじゃないのみんなが 100% になってほしくないのそれそうでしょ人殺してもいいっていうことは絶対にないだからあとは、ね、今あとはあとはあとはレイプするとかはあのディバイデンじゃないだけどそういうのがどういうふうにができるかっていうことが考えないといけないの人を殺したりテープしたり、あと環境を壊すことができないようには考えていかないといけない。あと先ほどロクさんはですね、普天間基地については即時返還すべきだというふうに、言ってます。でもそれが全然できないんですよ。いやいや、彼がそういう意見を言ってるので、まあそういうことですね。だから例えばね、昨日なんかも、一つ質問を、すいません、一応質問は一人一つってことで、質問は一社お一つでお願いします。まずですね、もし時間が余ったら、またお話しますけど。で今日の資料をお読みいただいて分かるんですけどロブさんの考え方っていうのは軍隊というものはそれはどこの軍隊であっても人々を守らないというそういう考え方ですねだから辺野古の新基地はつまりアメリカも日本も沖縄も守らない、まあ、そういう思想なのでそういうふうに受け止めていただきたいと思いますで他に質問がありますか2回目の方も皆さん一巡したんであればと思いますけどどなたか質問ありますかファーストクエスチョンの下にロブがビデオメッセージでいくつかビデオメッセージを出してくれてるじゃないですか、うん、You showed a video message それでその中でインディペンデント独立に関して、うんいくつか紹介をしているいろんな国のインディペンデントを紹介してたんですね。You have introduced some other case of independence. Oh, yes. Yes, so, as you probably are aware, ever since Japanese annexation, there has been an ongoing independence movement in Okinawa to regain Okinawa's independence. And issues such as this, the base issue,especially when with the U.S. government and Japan government both refusing to listen to the Okinawan people, this is actually increasing calls for Okinawa to regain its independence or at the very least increase its autonomy. The-日本がですね、要するに琉球処分ですかね、かつて の明治時代の、まあ、それから独立運動という動きはあります、沖縄にも。ただ、昨今 の基地問題ということをです、ね、考えますとです、ね、アメリカ政府、日本政府ですね、沖縄の人のことで、ね、声に耳を傾けると全く拒否している状態です、そうした中 です、ね、独立運動がまだ盛り上がるということは考えられると思いますし、独立とはいかないまでも、もっと自治を求めるという動きは。And I know that in Japan, there's a pretty strong stigma against supporting independence for Okinawa or talking about independence. 沖縄の独立に対してですね、ちょっとさ、何か支援するとかそういうことか、そういうことに関してですね、まあ日本政府はですね、これはなんか恥ずかしいとか、恥辱の思いをかなんか持っているのではないかと感じます。But actually, internationally, there's quite a bit of support for Okinawan independence, especially Americans, for example. Americans take a lot of pride in their independence.
And they can relate historically, right? America was 13 colonies of Britain, but they were unhappy with the way Britain was treating them. Okay, okay. まあ世界的に見てもですね、まあ沖縄の独立をまあ支援する動きということにちょっと言いますと、アメリカでもですね、このアメリカ独立運動を通してですね、過去13州からですね、これ始まりましてね、イギリスにまあ対抗するって対抗するという形で、でそうした歴史的な背景ですもあってですね、独立ということには非常にプライドを持っています、アメリカ自身が。まあ、そこでまあ共通点があるのかなということは感じますね、独立ということに関して。So Britain was committing many crimes against the 13 American colonies, and they were not paying attention to the voices of the American colonial people. So of course America decided to express its right to independence. で当時のですね、まあ、アメリカ13州を支配していたイギリスですね、で13州の当時の13州の人に対してですね、まあ、様々な反対行為を行ってきました、これを止めるためにですね、で13州の人のですね、声にも全く耳を傾けることがありませんでした。そうしたこともあってですね、独立の権利というものに目覚めてですね、結局独立につながっていったわけです。 So I think Americans can more easily understand the desire for independence for Okinawans. And also, though, a lot of Okinawans privately like the idea of independence, or at least increased autonomy. They might not say it publicly because they're afraid of the stigma that comes with it. But privately, I think a lot more actually support it. でアメリカのそういう歴史にですね、独立への思いっていうのはですね、ね独立に対してですね、思いを致すですね、ちょっと余地っていうのはかなりあるのではないかと思います。それに加えてですね、沖縄の人もですね、もっともっと、まあ、公とは言わないまでもですね、あと個人的にはですね、もっと独立した方がいいんじゃないかと、あるいはですね、さっきも言いましたように、独立とは言わないまで自治、もっと自治を広げた方がいいんじゃないかというですね、考えている人も多くいます。I'm actually going to be talking more about this later at the event today. で、これに関しては後ほどもっと詳しくご説明したいと思いますので、どうかご参加いただければ幸いです。いや、そろそろ時間になったので。最後にしたことに言って、私がジュリーマーかもしれないけど、でも絶対に世界平和できるようにが、本当に沖縄からできると私絶対思ってます。だからジョン・レネンも言ったんですけどね、I may be a dreamer, but I'm not the only one. Someday, the world will live as one. 私たち人間としてそれはできるようになって、仲良く、ちゃんとコミュニケーションができるようにの世界がぜひなってもらいたい。だけど、よろしくお願いいたします。ちなみに明日の、2月21日のロブ・カジュアラ沖縄、コンサートで、ジョン・レノンのイマジンウィープレイイマジンも、歌います。そしてジェーンさんは、画家でもあるんですけれども、私も、岡本太郎賞を受賞した画家でもあるんですが、2人で、世界平和をイメージしたアートをロブの音楽に合わせて私たちのアートを作ります。そして、ジェンさんの、2002年4月の6日に米軍兵士に、性暴力被害を受けた日、それが4月の6日です。今年の4月の6日は今日お配りした資料の最後に死老の日から、キャサリン・チェン・フィッシャーさんと増山玲奈が、ロブ・カジワラの音楽と一緒に作った絵を展示しまして、所沢にある増山玲奈美術館ピースアートセンターというところで、その絵の展示と世界平和を願う、アートのエクシビションを行います。あと私たちのアートね、そうアートを行います。ヒーリングのアートなんですけど、ぜひその愛を感じるようには世界は平和でできるようにね、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。